あら、きいちゃん。何してんの？キラくん。キラくん。楽しいかい？よかったね。キラくん楽しそうでよかったね。きいちゃん楽しいよ。どうしたのキラくん？誰が来たの？キラ誰が来たの？いらっしゃいって。誰が来たの？誰が来たの？いらっしゃい。誰が来たの？ほら。忙しい。うん、入ってきていいよ。あー、逃げた。そっち？あ、うわ、なそれ。どうした？誰ですか？鬼です。あ、じゃあ鬼は外にいてください。鬼は外でしょ。服はうちだからね。あ、後ろ下がって、後ろ下がって。名前が載ったらいけんや。名前が載ったらいかん。名前がはい、頑張れ、頑張れ、頑張れ。はい、こいで、こいで、頑張れ。お兄さん頑張れ。あ、外に出さないけん。お兄さん外出さないけん。お兄さん外出すぞ。見るって少女漫画やなと思いながら見ると。そこにじゃこんなん触って。ヨシさんフリーレン知らんのか？知らん。フリーレンめっちゃおもろいよこれ。ああ、よかったね。ああ、大丈夫。何もしないでしょ、呼吸は。あったかいやろ。ふわふわやろ。昨日お風呂入ったばっかりやけどサラサラよ。あんたのその声が怖い。静かにしてください。
よしよし。あー、キンピーはお利口さんだね。かわいい。なそれ。なんか欲しがったのね。そんなんしたかわいい。お、マイちゃん。Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest いらんもの食べよ。はい。はい。はい、食べなさいか。はい、どうぞ。お腹すいたね。よしよし。お子さんだったね。お子さんだった日は。食べていいよ。見といてあげるわ。食べるまで。もうない。そうやろね。シンプルな食べ物。全部だぞ。あらー、ごめんね。あらー、こんなの食べよう。ごめんなさいね。